現在中央公園にある広島市子ども図書館は耐震・長寿命化のための工事が計画されています。安藤忠雄さんは自身の経験から、人間の心の成長にとって最高の栄養は本であるという思いで、熊本県や大阪市、神戸市などに子どもが本を読むスペースとなる子ども本の森を寄付しています。広島市によりますと、寄付の意向はおととし秋ごろに確認したということです。広島市は子ども図書館の南側のスペースを想定して、今後来館者が一体的に利用できるように機能や運営方法について調整を進めるということです。子ども図書館を含む子ども文化科学館の改修工事は2026年度に着工し、28年度の利用開始を計画しています。